ちょっとお腹いっぱいでぼーっとしてます。起こさないと。誰から行こう。誰から行こう。誰でもいいんだよ。これは病んでます。正解を頑張ります。お願いします。風来てるかな。若干左から。若干珍しい卵だ。いつもだったらあれ戻ってくるんだろうね。そうですね。お願いします。お願いします。二人は全然球筋が逆だよね。フェードとドローで全然やっぱさ。立ち方が全然違うから面白いよね。ドローヒッターの人ってなるべくこう右から回していきたいからこっちに立ちやすいの、うんはい、だからフェードヒッターはこっちに立ちやすいの、うん、こっちに行っちゃダメだよ。ここもなるんだね。どうなった？お気づきになりました。すごい2人の今のアドレスを後ろから見てて、やっぱりタエちゃんはちょっとこう右に向きやすい。今のはピンに向かってまっすぐ向いてたし、でミリちゃんの場合はちょっとこうオープンスタンスに立って、でも腰のラインはつま先のラインはちょっとオープンなんだけど、腰のラインはすごいまっすぐ向いてて、やっぱりその分ダウンブローに左にちょっとこう切っていくようなスイングだからフェードになってて、すごいだからこのホールに関してはミリちゃんの方がちょっとこう打ちやすいホールだったのかなっていう感じはしますね。すごい、はい、解説がすごい。私がね、なんでこんなにピンを抜くかって、前回のサバイバルでピン刺さったまま短いパット打ったらちょっと強めに入ったせいでピンに弾かれて外しちゃったから、もうピン絶対抜くと思ってそっから抜いてる。そう、だからドローヒッターはね、気にならないからこっちから立てるんですよ。でもフェーダーだからやっぱ気になるからそっちから。それは悪いわけじゃないよ、全然いいのいいの。確かに、でも何ヒッターって言われて分かんないんですよ、自分が。ドローではないな、スイング的に。いい球なんだけど、向いたところにまっすぐだから、はい、っていうだけ。じゃあアドレスの取り方です。取り方だね。さっきのホールはね、いい感じで向いてたよ。本当ですか。ありがとうございます。ナイス。これはね、打ちやすいよね、タイタンの。バンカーまでって何ヤードぐらいですか。バンカーまで270ありますよ。あ、結構ありますね。はい、結構あります。おー、
ローヒッターが逆球打ってる。つか。いや、ツーオンは厳しいんじゃないか。あ、いや、どうだろう。何ヤード残ってるか。何ヤードだろう。このカートのところでエッジまで300。あ、結構あれ。全然ダメだね。バンカーがあるんで、本来ならバンカーの手前に刻んだ方がいいんですけど、まあ、あえてこんだけ前上がりだったらやっぱちょっとこう左に行きやすいんですけど、ちょっと右に出しつつバンカー越えないかなって思いながら行きます。うまく打てました今のは。ちょっとボールをあの中めに入れて、あのウッドとかって結構左に置くっていうじゃないですか。つま先上がりな分ちょっと中に入れて、で右をまあ右に出すんですけど、あの角にこう右を向きすぎないように意識しながら、で中に入れた分ちょっとこうカット目を意識しつつ、まあ、要はかぶってこないようにあの意識しながら打ったらうまくいきましたっていう。9番でちょい上げ目ですか。だと思います。やっぱりこうミリちゃんの方がボールの先を打ってて、でタイちゃんはどっちかというとノーターフじゃん、まあ、そこにやっぱりこう持ち球がの違いも現れてるけど、やっぱちょっとこうアッパー目に打ちやすい、でミリちゃんはあのダウンブローに打ちやすいっていうのがあって、でどっちも良さがあるんだけど、まあ、アイアンとかやっぱり切れるように打ちたければちょっとやっぱダウンブローに打ちたいんだよね、でそのあんまり技術的なことは私言わない方がいいと思うんだけど、あのグリップを右手をちょっとこう下からこう握ってるんじゃない、はい、であれを、まあ、意図的にやってるのかどうかわからないけど、あれをなりすぎちゃうとやっぱりこうすくい上げやすい、そう開きやすいし、でこのフックもかかりやすくなる、ちょっとだけでいいから右手をちょっと上から握ってあげるともしかしたら収まるかもしれない。左はそのまま、左はそのままそう、うん、向きとかは問題ないのに、はい、ちょっとだからそのドローがかかりすぎちゃったり、うん、右にすっぽ抜けたりしやすい時って結構そういうのが多いから、はい、なんかそんな感じがする。はい、65、はい、来ました。本日何回目の65でしょうか。しまいました。まあ、だからそのあんまりお二人はコーチもいるんで、私はあんまり何も言えないって言えないんですけど、やっぱり打ちたいスイング打ちたい球に対してやっぱそのアドレスがちゃんとなってないと、あの打ちたい球は打てないんで、まあ、向きもそうですし、そうやってグリップのそのちょっとしたことで変わってきちゃうんで、この向きがまあ
1センチまでいかないかな、まあ、要は指1本分ぐらい変わるだけでも全然スイングって変わるもんなんで、だからスイングのこう 動きで直そうっていうよりかは、そういうアドレスをちょっとね気にしながらみんな練習してもらえたらいいんじゃないかなって思いますけどね。ロングパット、はい、ロングパットの時なんか気をつけることあります？ロングパットとかは、まあ、間から横から見て傾斜が見えます。傾斜はしっかり、そのぐらいで。ちなみに、はい、上りですか下りですか？上りです。お、上りのロングパットです。はい、おー、ナイス。いいですね、距離感バッチリです。上りでも例えばこう上って平らになる上りとか、ずっと上りの平らなのかによってもやっぱり距離感って変わってくるんで。まあ、しっかりその自分のボール際からそのカップ付近までどういう傾斜になってるかっていうのは、なるべくこう全体を見るために、あの距離が長ければ長いほど遠くから見るように心がけた方がいいですね。おー、ナイス、ナイスバーディー。あら、今日初バーディー？やっと入った。本当さ、ゴール下まで出なかったらさ、すごいなんか伸び伸びあるんだよね。いいね、上から。でもパッティング苦手って言ってたじゃん。なんで苦手なの？ハンドファーストで当てられない。今日の肩は位置に使ってないんですよ。あ、そうなんだ。やっぱ剣型の方がハンドファースト入れてるかなと思って、うん、そうね、今日はそれにしてます。悪いパターンはしてないと思うけどね。確かにそのハンドファーストってすごい大事なんだけど、形を意識しすぎてハンドファーストばっかりやってると、次タッチが合わなくなってくるよね。そうですよね。そうで、そのショットもパターもそうだけど、そのハンドファーストに打ちたいっていうのは、はい、のためにどうするかっていうのは、もちろんそのハンドファーストにしなきゃいけないっていう意識も大事なんですけど、力を抜くっていうのがすごい大事で、よくまああの鞭を振るようにみたいな、みんな鞭なんか振ったことないのに鞭をって言うんだけど、要はしならせてくるってことがすごい大事になってきて、でそのしならせるっていうのは、あの力を抜かないとできないのね。で、例えばなんかこう鉛筆をさ、こうさ曲がって見えるよみたいな風にやるときあるじゃん。あれって絶対先の動きよりも先に手の動きが動かなきゃできないようになってるんだけど、要はヘッドの動きよりも先に手がいかないと、そういうハンドファーストってできないの、ね、はい、ショットに関してもパターンに関しても。だからそのためにはなるべく手の力は抜く、その握力っていうのは抜くんだけど、なるべく手の動きは早く、ヘッドよりも早くしなきゃいけない、はい、で絶対ヘッドは重いわけだから、そうやって力を抜いてれば絶対に後から来るから、はい、そうなるべくそのショットとかパターとかも力をどれぐらい抜けるかの問題になってくるんだよね。そうなるとね。でもやっぱりこうハンドファーションしなきゃっていう意識が強すぎると、力抜ききらずうまくいかなかったりする。その距離感が合わなくなりやすいから、うん、そう、ありがとうございます。そう、アマチュアの人はそういうところにね、ちょっと気をつけながらやってもらいたいなと、はい、はい、向きはすごい意識しましたイメージこう力を抜いて手を走らせる。よくヘッドを走らせるって言いますけど、ヘッド走らせようと思ったら手止まっちゃうんで、でヘッドが先行してミスになりやすいから、なるべく力を抜いて手を先行させるっていう意識の方が大事ですよねっていう意識でいきたいと思います。抜けたんだけど、どこ行きました？グラブ
です。はい。今日はちょっと水でした。おお、ナイス。ピーも打ったね。いや、楽しい。ナイス、いいとこ行ったね。ちょっと意識したね。そうです、うん、ちょっと戻す、うん、でもちょっと気持ち悪い。そうだね、うん、左に行きそうだからちょっと怖いんだけど、はい、慣れるまでは、はい、でも多分行かないから、うん、そんな左にこう行き過ぎることはそんなになくなると思う、うん、そう、こうやってやったから右手に力入れちゃうとダメだけど、うん、はい、お腹すくんだ、はい、そんな細いのにね、めっちゃ食べますよ、うん、私。そうなんだ、私なんかさ、なんか最近年のせいかさ、チョコレートとか食べるとさ、すぐ胸焼けするんだよね。確かに。え、どっちが好き、キノコかタケノコか。タケノコです。だよね、でもさ、チョコが多いから。あ、そういう理由。でもね、私ね、最近キノコの方が好きなんだよ。本当ですか。キノコのチョコの方が、はい、ちょっとこう、なんていうのかな、濃いっていうか、ビター感があるっていうか。あ、そうなんですか。なんかわかんない、感じる。そうそう、感じるとか言ってさ、全くチョコ同じ味だったらいけるよね。感じるだけ。ここ行くかな。おー、ナイス、ありがとうございます。いいですね、ショットが振り切れで。パターン変えていいって思った。そのピンパターンにして意識はしやすいです。あ、私はずっとピン派なんだよね。ずっとピンだったんですけど、うん、なんかずっと同じパターン使ってるとわけわかんなくなっちゃって。あ、であるよね、はい、わけわかんなくなるときってね。私なんかもう人生わけわかんないね。あれ、どこが私の。左にある気がする、ボールが左手です。ちょっとね、今何番？9番だよね。9番だったらもうボール1個分中でもいいのかなって思っちゃった。ちょっといざスタイミーになるなんて思わず、なんか結構短いから、もし分かってたら多分クリークぐらいで、もうちょっとあの手前で木が邪魔にならないようなティーショットしたかなと。98ヤードなので、ちょうど私の持ってる53度がそのぐらい出るクラブなので、これでダブルショットで行きたいと思います。奥に行くことはないと思われる。ありがとうございます。アレクさん、ピン寄りましたみたいな感じなんですけど、実はミスショットです。結果良ければそれでよしみたいな、ね、もうちょっと右向いてたのかな、なんかヒールに当たっちゃったんで。でもあのすんごい当たり悪い感じでしたけど、一応ピンの方には飛んでてくれましたね。内緒にしといてください、二人には。ナイスショットだと思わせておきます。切れちゃったね。さっきからちょっと思ってたこと言ってもいい？はい、パターでさ、あのハンドファーストに意識するしてるせいかわからないけど、ちょっとテイクバックが小さいかな。
はい、うん、だから多分届かないって思っちゃうから、はい、よりこう強く打とうとしちゃうし、なんかそのせいでちょっとこうハンドファーストにできてない感じはするよね。要はためられてない、はい、そう。パターも意外とショットと同じでためっていうのがすごい大事で、そのためにはしっかりテイクバックを取ってなきゃいけないんだけど、さっきからちょっとこうロングパット、今のパットもそうだけど、見た目的にちょっとこう小さいなって思っちゃうから、そのまま打っちゃうと届かないし、そのまま強く打とうとしちゃうと、その多分自分が思ってる理想のストロークにならないのかなってちょっと思った。ありがとうございます。どうなんだろうね。いやでもテイクバックが小さいなって思うで、うん、あ、届かないと思ったらここでバチってやっちゃうんで。そうそうだよね、そうなりやすいよね。ストロークが悪いとか構えが悪いっていうよりかは、なんかその単純にテイクバックがちょっと短いだけかなって。ありがとうございます。思いました。気をつけます、ここから。お、頑張ろう。はい。